どうもレムゼンフォックスの DJ 社長です。好きなことで生きていくという本を出しました。僕は好きなことで生きてきたら今借金が10億円になりました。みんな嫌だと思います。借金10億円とかどうやったらそうならないのか反面教師に使っていただけたらと思うので、こちら好きなことで生きていきたい方がいたら借金10億したくないと思うんで勉強していただけたらと思います。予約できるんで予約してください。いやパワーもしかしたら君は今時間がないかもしれん、お金がないかもしれん、技術がないかもしれん、知識がないかもしれん、もしかしたら今不幸かもしれん。でもそれはめちゃめちゃ貴重な尊い経験なんよ。でもね、君がもし将来もね、時間がなくてお金がなくて技術がなくて知識がなくて不幸だった場合、それはねただただ君の努力不足でしかない。たった一度きりの人生の価値を分かってない。いい、好きなことで生きていくってそういうことやて。好きなことで生きていくっていうこのフレーズ、結局どうやったら好きなことで生きていけるんですかって俺なりの答えがあるよ。夢を見るよ。けど現実と鏡も同じぐらい見るよ。そしてやりたいことのためにやりたくないことを一生懸命いっぱいやるよ。これが好きなことで生きていくためにはどうすればいいんですかっていう答えなんよ。